遺体をかけたゲーム。ここはエアサプレーナ島だ。丈太郎の聖なる遺体が俺たちをここへ逃がしてくれたのか。あのままあそこに残ってたら危なかったぜ。あのもやに巻かれるのは絶対にまずい。あれがディオ。遺体はほとんど奪われてしまった。くそー！僕たちの攻撃はあの男には全く通用しなかった。なぜだ。レクイエムはいかなる真実にも到達させなくする能力。奴のスタンドに拳が触れた時、確かにレクイエムは発動した。それなのに最初からそんな能力はなかったかのように無効化された。バレンタイン！今はお前に用はない。用があるのは空城丈太郎、お前だ。今ここで私と戦ってもらう。お前の能力を見せてみろ。何が狙いか知らんが、せいぜい後悔しねえようにな。やはりそうか。お前のスタープラチナはディオのスタンドと同じタイプのスタンドだからこそ、お前の持つ遺体は奴に奪われずに済んだのだ。時間がないので手短に話す。私のそもそもの目的は聖なる遺体の全ての部位を手に入れること。ただのそれだけだった。だがそこのジョニー・ジョースターに無限の回転を打ち込まれて、回避する方法を見つけるために平行世界を飛び続けた。この基本世界と似たような隣の平行世界を行ったり来たりできる。それが私のスタンドの能力。平行世界は一つではなく、その個数は私にもわからないが、いくつも並んで存在しているのだ。そして私は奴と出会ってしまった。平行世界のディオか。そうだ。基本世界のお前たちは1988年の戦いでディオを倒した。だがそうならなかった平行世界があるのだ。その世界では奴はジョースター一行を返り討ちにし、思うがままに世界を支配していた。極限まで進化させたスタンドを操ってな。私は奴に捕らえられた。逃げることなどできなかった。奴のスタンドはとてつもなく強大で恐ろしい。そこが見えない。私に取り付いて離れなかったジョニーの無限の回転エネルギーは、奴が手で払っただけで消滅してしまった。ディオは自分が支配していた世界が無数に存在する平行世界の一つに過ぎないことを知ると、基本世界の支配を望み侵略を開始した。それでおめえは俺に何をさせてんだ。
あの男を倒してほしい。私はディオに操られるふりをし、侵略に手を貸しながら奴を倒せる能力を持つ者を探していた。それがお前だ、丈太郎。あの男のスタンド、ザ・ワールド・オーバーヘブンがどのような能力なのか、いかなる秘密を持っているのか、私にはわからない。探り出せなかった。残念ながら。しかしお前の持つ遺体だけが奴に奪われなかった。それは偶然ではないはずだ。信じてはいけない。この男は何かを企んでいるに決まってる。私は今真実だけを話している。私の行動は私利私欲でやったことではない。パワーが欲しいだとか、誰かを支配するために遺体を手に入れたいのではない。私の望みは我が国と我が国民の繁栄だが、今国どころか世界そのものがあのディオによって支配されようとしている。それだけは避けなくてはならない。ディオの能力の秘密を探り出し、奴を倒すのだ。そしてそれができるのは空城丈太郎、お前だけだ。ディオは配下に遺体を与えて、お前の持つ遺体を探し出そうとするだろう。ディオの配下たちを倒し、聖なる遺体を回収していくことがディオの打倒につながるはず。もう一つ伝えておくことがある。この基本世界に存在していたディオはすでに倒されたと聞いている。その亡骸は残っているのか？ああ、どういうことだ？やめろ。奴の言葉に耳を傾けるな。お前がそのように警戒するのはもっともだ。当然のことだと思う。お前が私を撃つために銃を隠し持っているのも理解できる。そうとも、お前がジャイロを撃った銃だ。これでお前を。まさか。違う世界から来たものとこの世界のもの、同じもの二つが出会えば消滅するのだ。このことを奴は知らない。おい待ちな。そりゃおかしいぜ。俺と50年先のジジイの俺は一緒にいるが、そんなことにはなってねえぞ。お前たちは時代こそ違うが、あくまで同じ世界のジョセフ・ジョースターだから消滅はしない。だがディオは違う。あの男は平行世界の住人だ。この基本世界のディオの亡骸をぶつければ、ひょっとすればだが、奴に能力を使う間も与えず消滅させられるかもしれない。ディオの死体は朝日にさらして塵にした。もうどこにも残ってねえはずだ。そうか。それでは仕方がない。私の話はこれで終わりだ。信じる信じないの決定権は君たちにある。だが正しい決断をお願いする。ぶっ飛んだ話をしていきやがったな。今更だけどよ。バレンタインは信用できない。でも遺体集めはやらなくちゃいけない。
俺も同感っす。また最初っから遺体集めかよ。時間かかるぜ。いいえ、今度はずっと早く集まりますよ。我々の行く先々で向こうが待ち構えてるはずですから。じゃあバレンタインの話に乗るってことだな。となると問題はやはりディオの能力だ。奴の力はさっぱりわからねえ。あの謎を解き明かさなきゃまた返り討ちに遭うぜ。ジョニー、ディオとの戦い、君の打ち出した攻撃は奴の拳で弾かれたように見えた。間違いないですか？ああ、いや違う。弾かれたというよりもかき消されたって感じだった。当たれば絶対に相手を仕留める爪弾が消えてしまったんだ。どうかしたのか？ディオの能力と僕のゴールドエクスペリエンスレクイエムは似ているように思うんです。僕のレクイエムは相手の意志や行動を無にして真実にたどり着かせないようにする能力だが、あの男の能力はその裏返し、奴の望む真実に必ず到達するというものではないでしょうか。何？さっきの戦いでは奴は僕たちの攻撃が通用しないという真実を上書きしたんです。なんだそりゃ、むちゃくちゃだぜ。もしそうだとしたら倒しようがねえ。でも奴をこの世界にいさせてはいけない。何としてでもあの男の弱点を見つけ出す。僕は戦うぞ。奴のスタンドと拳を合わせた時、絶対的な悪を感じた。あの男は倒さなくては。遺体を取り戻しジャイロを戻す。僕の願いはそれだ。あの男がその邪魔をするというのなら今度こそ即始末してやる。け柱の男どもだけで手一杯なのによ。面倒くせえことを引き起こしやがって。やろう、ぶちのめさなきゃ気が済まねえ。世界がどうとか言われると話がでかすぎて実感がねえっつうか。でも今のままじゃ森尾町もめちゃくちゃになる。俺もやりますよ。俺は自分のことが知りたいだけだ。だがあの男を倒さなきゃ前に進めないってことは分かった。エンリコ・プッチに影響を与えたディオ、それだけでヤバいってことが伝わるわ。奴の能力は封印しなくてはならない。そうでしょ父さん。やれやれ。ディオに奪われた聖なる遺体を取り返して操られた仲間たちを元に戻し、ついでにスタンドの秘密を解き明かして奴を倒すか。ちょっぴり疲れるというところか。ここに遺体を持つ奴がいるのか。なるほど、あいつか。しんどい野郎だが仕方ねえ。おやおや、一別以来あのお方にディオ様にこっぴどくやられたそうじゃないか。世間話に来たんじゃねえ。要件を言うぜ。おめえの持っている聖なる遺体とこちらの遺体をかけてギャンブルしな。ほう、へえ、なかなか興味深い提案だな。だが私はそんな話に乗ると思うのか。俺の魂を上乗せする。何？
もちろんお前にもそれに見合ったものをかけてもらうぜ。てめえにディオのスタンドの秘密を喋ってもらう。今回は椅子から転げ落ちねえんだな。くだらん見えすいた挑発はやめろ丈太郎。ディオ様の能力について私よりもはるかに詳しく知っている人物に心当たりがある。そいつの名前をかける。それでどうだ。いいだろう。では例の言葉をもう一度はっきりと口に出して言ってもらおうか。俺の魂と聖なる遺体をかけよう。グッド。オーケー。オープンザゲーム。ゲームを始めよう。てめえの負けだぜダービー。一つ聞かせてもらおうか丈太郎。なぜ時を止めなかった。今日の私は絶好調だった。どんなスタンドでイカ様を仕掛けられても必ず察知していたはず。この私を見下したのか。時を止めた程度でおめえに勝てるとは思えなかった。時間を止めたその先に罠を仕掛けている。そう思った。だから使わなかった。それだけよ。つくづく不愉快なやつだ。持っていけ。エンリコ・プッチ。それがディオ様の能力を知る者の名前だ。副官とでも言おうか。ディオ様の補佐を務めている。それに未来のお前と因縁浅からぬ男だ。私ならディオ様に再戦を挑む前にまずプッチを捕まえて情報を聞き出すな。もう一つ教えてやる。ディオ様の能力と私のオシリス神には共通点がある。それは魂に関係があるということだ。もっとも私は楽しみのために魂を集めるが、ディオ様は力を発揮するために魂を必要とする。魂だと。回路で焼き払った奴のノート。あのノートに書いてあったことと何か関係があるのか。そいつはどういう意味だ。さてね、私にはっきりわかるのはオシリス神のことだけだよ。私の持っている情報はこれで全部だ。さっきも言ったが、ディオ様の能力を知りたければエンリコ・プッチを探したまえ。やけに詳しく教えてくれるじゃねえか。私はギャンブラーだからな。奇跡を売り物にする神父とは相性が悪い。それにお前の魂をディオ様に消されては困る。コインアルバムに特等席を用意してやっているのだからな。私はしばらくの間ここにいるつもりだ。ギャンブルがしたくなったらいつでも来るといい。
たぞ空城城太郎。我が軍の名において貴様の遺体を徴収させてもらう。痛い目見たくなきゃよ。てめえおとなしく遺体を出しやがれ。奥安、おめえやっと元に戻りやがったな。ここはシュトラハイム、目覚めたかよ。ジョジョか。やれやれだぜ。見つけたぜテロリストども。どれ悪党の相手をせねばなるまい。ジョジョセペリさん。ここはロッキー山脈の村か。おいジョニー、こりゃどういうこった。なんでこんなところに戻ってるんだ俺たち。ジャイロ、僕のことがわかるんだな。ということなんです。そのようなことになっておったとは。よしジョジョ、わしらも同行させてもらうぞ。ありがとうございます。これで1000人力です。ここはディオを倒した立教じゃねえか。これはディオの野郎がはめていた腕輪か。バレンタインが言っていたな。違う世界から来たものとこの世界のもの、同じもの2つが出会えば消滅すると何かに使えるかもしれねえな。見つけたぞ空城城太郎。お前の持つ遺体を奪わせてもらおうか。何が起きた。俺はブチャラティ。やったぞブチャラティ、元に戻ってくれて嬉しいぜ。
ブチャラティ。これで話は終わりです。俺がここにいるのはまだすることがあるということなのかもしれない。ジョルノ、協力させてくれないか。ブチャラティ。ここは刑務所か。あの女は確か光一の。見つけたわ。あなた、私の可愛い光一くんを連れ回してるんですって。吊るしてあげるから覚悟しなさい。長太郎さん、今の声は。うへ、無所かよ、ここはよ。どうやらアメリカあたりの刑務所ってところか。いい機会だ。資料用の写真でも撮っておこうかな。由香子さん、光一くん、会いたかったわ。あなたを一番高く吊るしてあげる。おい光一。大丈夫、僕が戦うよ。由香子さんを絶対に助ける。光一くん？由香子さん、戻ったんだね。よかった。すごく心配したよ。心配？光一くんが私のこと心配してくれたの？誰だそこにいるのは。やれやれ。まったくお前らは私たちのことをどうして放っておいてくれないんだ。てめえらキラ吉影。あのディオとかいうやつに遺体の腕を無理やり渡されたが、こんな干からびた醜いもののために争うなんて愚かなことだ。だからお前たちをやり過ごすためにわざわざここに潜んでいてやったというのに。だが出会ってしまったものは仕方がない。戦いは嫌いだがやむを得ない。お前たちをここで返り討ちにさせてもらう。話には聞いてたけどよ、マジで二人になってやがんな、この豚野郎ども。返り討ちだと寝言言ってんじゃねえぜ。おめえらの方なんだからよ、ぶちのめされんのはよ。言っておくが、
私たちは別にお前たちから逃げていたわけではない。お前らを始末しようと思えばいつでも殺すことはできた。やらなかったのは単に私が戦いの嫌いな性格だったからだ。だが私たちの平穏を乱す者は許しておけない。この次はこちらから仕掛けてお前たちを消す。全員亀の中の奴らもだ。一人残らず吹っ飛ばしてやる。好き勝手なこと言いやがって殺人鬼どもがよ。ということなんだよ。なんだっていいわ、光一くん。私一緒に行く。あなたのそばにいるだけで幸せなの。ディオだろうと誰だろうと私たちを引き離すことなんてできやしないわ。由香子さん。やれやれだぜ。ディオ、手駒たちに与えた聖なる遺体のうちすでに半分が丈太郎たちに奪われたようだ。それに何人かが向こうへ寝返った。そうか、それでいい。遺体は所有者に影響を与え、その精神力を、魂の力を増幅させる。聖なる遺体は所詮道具に過ぎない。大切なのは極罪を犯した36名以上の魂だ。天国に逆らう罪人どもはジョースターの決闘に先導され、いずれこのディオの前にやってくるだろう。そうして集まった36の罪人の魂を吸収した時、この基本世界を完全に支配できるという確信がある。もう一つ報告だ。やはり彼も罪人の一人だった。どうする？私が始末しようか。いや、私が行こう。ディオ、もし君に捧げるだけの価値が奴らの魂になかった場合、私の方で片付けてしまってもいいかい？もちろんだ、プッチ。天国を妨げる者どもから我らの魂を守りたまえ。